政宗様、あなたに一つ詫びねばなりますまい。この小十郎、長らく戦を忘れておりました。真剣勝負にかまけるあまり、勝利がための戦を怠った。この目はいつの間にか、あなたの右側ではなく、ただ、夢だけを見ていたのです。あなたが未だに目覚めぬのは、俺が負わせた戦の重みに耐えかねてか。なればこそ、お見届けあれ。この小十郎が果たす、明け方の戦を。独眼の竜となりて天かけよ。そのために俺は刃を取る。それがし徳川家康、同盟を切望する奥州国主伊達政宗殿にお目通り願いたい。参加か並立か、まずは肝を晒してみせろ。さすがは北の雄、どんな時でも牙は抜かないか。分かった、心ゆくまでわしの腹を覗いてくれ。いいかおめえら、悔いのねえよう己に問え。てめえだけの戦、果たすべき何かの正体を。そんなの鼻から決まってますぜ小十郎様。すさまじい輸送力、大空を自由自在に。水なりと独眼竜か、激しい戦だったんだろうな。ここで手を組んだとて、いずれは敵味方だ。天下は一つきりだからな。承知の上か。無論だ、そうならないよう努力はするがな。我が死の背に見出した力強さとぬくもり、そう、これぞわしが受け継いだものの姿だ。鷹が一つ、印の位置が変わったに過ぎねえ。てめえを崩す、だいぶこちらへと傾く。てめえら欧州なめんじゃねえぞ。嬉しいな忠勝、この戦いの後世にも頼もしい絆ができる。豊臣を撃ったばかりのてめえが欲するもの、それは地盤と勢力、背後の保証だけだろう。家康様が手を伸ばすなら我らは足となろう。数で従えるのがてめえのやり方か。確かに真理だ、避難はしねえ。東軍の主力を迎えるには数が少なかった。無礼と取られなければいいんだが。この数の差は人望の差なんかじゃねえ。人たちこそ唯一無二のお人だよ。揃えたか、出汁を修行して後悔するなよ。決着で死は空の月が見とってくれる。流れが変わったな。今はこちらが風上だ。すくむのは勝手だが、
命取りにも程があるぞ。望むのは俺の勝ちじゃ。伊達の勝利だ。今こそ名乗ろう。伊達の軍師はこの俺だと。おめえらは下がれ。ここは俺が引き受ける。承知っす。生きて帰れ。影で俺を泣かせてくれるな。今の俺に骨を休ませる資格などねえ。今は良いか、それとも明け方か。戦では刀、畑では桑、どっちもすげえぜ。家康様こそ明日に光をもたらすお方。決着だ。死は空の月が見とってくれる。あの時とはもう違うぜ。いや、ウィゴー。てめえが胸に抱く神言を聞かせろ。見えるか、この背にそびえる無数の刃。もはや左手で刃を取らぬ理由もねえ。徳川、てめえの腹に遠い何かが見える限り、この奥州の地を踏み荒らさせはしねえ。長むれば氷のようだ、立ち泡は火のようだ。これでこそわしの知る片倉殿だ。奥州弱体なんて誰にも言わせねえ。この絆もありがたく使わせてもらうぞ、尾上殿。整備とやらはわからないが、大丈夫か。皆様、仕掛けモグラが暴走。ああ、田畑がボロボロに。なんたること。教えてくれ、お前の強さの源は何だ。錯綜して交わらぬ者、それが純だ。あの様子、さてももっと前から。へこたれた顔は見せられないんだ、絶対に。
政宗様の身に変わりはねえな。まだ癒えていないのか、独眼竜。だからこそ片倉殿はあんなにも。政宗様、夢うつすにもご覧あれ。この小十郎が示す新たな覚悟を。その信念、命取りとなるやもしれないぞ。それが俺のなすべき戦だ。見言はねえ。どの道、俺が崩れないうちはケレには遠い。てめえの戦は天にも通じる広さなんだ。俺の戦はもっとひそやかでいい。なすべき戦か。傷つけず勝つなど不可能だ。忠勝、手加減など考えるなよ。それは侮辱だ。望むのは俺の勝ちじゃ。伊達の勝利だ。見逃さず、奪わせず、襲わせず、屈さず、すべては竜が舞うべき空の彩りを残すため。お前もそう思うか。本当に人とはすごいな。目を凝らし、あらゆる舗装を務め抜く。それが俺の見出した誠の真剣勝負だ。お前の戦、そして絆、確かに見届けた。独眼竜、わしらは本当に下方者だな。こんなにも強き絆に見守られているのだから。俺は月となり戦を照らそう。日を望む民にいとまるし、明け方の月として穏やかな日を見る。しかしおぼろげな明けの月もわしは好きだ。スズメは好きか。竹の林でさえずるスズメだ。目を生きると誰かに悔いを強いることだ。二人奏でよ、希望を乗せて。今この場に情など必要ねえ。それだけは分かる。お前にも見てほしいな、わしが起こす時代を。てめえが胸に抱く心音を聞かせろ。恐怖も力もいらない。わしは人でありたい。見えるか、この背にそびえる無数の刃が。
誰かを守るものでありたい。だからお前を打ち果たすこと迷いはしない。政宗様の伊達心を消せるとは思う。これが理由だ。もはや左手で刃を取らぬ理由もねえ。みんなに縁でほしいからわしも笑うんだ。後悔するのは俺とてめえだけで十分だ。人が少しずつ許し合えばきっと温かいさ。決着だ。死は空の月が見とってくれる。人の世にほだされたのはわしの方なのかな。ただ願おう、曇りを払うぬくもりを。なんとかなったな。そうなってはまず引き抜けない。お前が傷つくだけだ。負けだよ、片倉殿。東の将徳川家康、今ここに奥州伊達政宗公の徳福するを祈願し退却する。情けのつもりであれば。とんでもない、わしは感じ入ったのだ。奥州が誇る明け方の月、その気高さと雄大さに。次に来る時の喜びがまた一つ増えたよ。では独眼流によろしくな。
サムネ様、あなたの道はまだ続いております。あなたが再び天に駆け上がるその日まで、俺は地のすべてを見通しましょう。you